いつもご覧いただきましてありがとうございます。美塾内田です。今回は、私が自分で3分でフルメイクした動画、それも結構失敗したやつを、解説しながら見ていただきたいと思います。まずは早速動画をご覧いただきながら解説していきます。どうぞ。まずファンデーションなんですけれども、いきなりここでこの鼻のところですね。冬の少年と呼んでるんですけども、鼻水がこうビーってなったのは手で一回拭いただけでミニョーってなってるような状態ですね。そのままでもどんどん進んでちゃって、口周りもかなりファンデが残っています。これはあの正直失敗してます。失敗してるんだけど、ここに時間をかけずにどんどん先に進んでいく方法を取りました。ちょっとやってますね。そして眉毛なんですけども、これはファンデーションの時間がやっぱりちょっとかかってしまった分、眉毛をちょっと、より、短期間で進む、ある程度進むようなクオリティにとどめています。本当はもう少しこう、僕男性ですし、眉毛もね、もともとあるので、このぐらいでできちゃうといえばできちゃう。ずいぶんマイペースですよね。ただしこれ内心ちょっと焦ってます。ただしこのビューラーに行くのはですね、これは自分の魅力的にまつげがいいだろうということで、セオリー通りの順番ではなく効果的な順番を意識して、私のチャームポイントはまつげなので、まつげから頑張りました。でこう見てください、チークなんですけど、これはい、ここもう完全にこれつけすぎてます。実際はこれちょっと焦ってます。やっちゃったと思ってます。ただしこのブラシの当て方がすごく柔らかいので、あんなにつけすぎたけどここまでは伸びるんですよね。これがつけ方がバシッパンとこうぶつけるようなつけ方をしてたら、もう取り返しがねつかないことになってました。でリップクリームを塗りながらも口紅の用意をするということ、この塗り方も本当正直もっと優雅にいきたいですけど、かなり焦っています。でこの辺りで特別何もしてないのにファンデーションが少し馴染んでるのお気づきでしょうか。口周り、あの最初ちょっとムラになっててもですね、なんかこうだんだん落ち着いてくるっていうのはあるんですね。だから本当は塗ったそばから完璧にうまくいくのが理想なんですけど、一回こうやってちょっと間を置くことで時間をかけずに馴染ませるということもできます。この目尻もちょっと入りすぎてますね、特に右目。残り20秒。チーク一回直してますよね。つけすぎちゃったって言って。で、アイメイクのここの、ね、目のまっすぐ、一色目のところですね。7、6、5、4。で、グミを足して、これもギリギリです。ギリギリで、まあ、なんとかできたって話なんですけど。これどうだって顔してますけど、これ実際はちょっとチークが、どうもぼかしきれんかったなっていうところで微妙かなっていう。反省もちょっとありつつ、ドヤ顔を頑張ってして、髪型はもうちょっと女の子っぽく仕上げて、じゃーんってやりたいところでしたが、中途半端でした。なんとか完成できたかなって感じです。ぜひともチャンネル登録、高評価お願いします。応援してください。